帰っていいよって言ったのはお前。そう言われたら俺はもう帰る。支度始め上司の指示命令。てかそもそもお前は上司じゃねえ。上司は長がつく役者、次長課長とかそういうの。さらにお前から金はもらってねえ。お客様のための自爆サービス、株主様に還元せよ。会社法とか知らねえのかよ。最近の書きはクソ生意気だ。掃除の一つもろくにできないなことするために入ったんじゃないって時期にわかるさ。その前に死ね。今やっとここまで持ってこれたんだ。楽ワイフバランスなんだって。働き方改革で。じゃあ最初からそう言えよ。ゴミが上を敬え、忖度をしろ。そもそも戦後の時だとか高度経済成長の時、労働基準法なんかなかったんなもん。なかった、関係なかった。当時の労働者はそんな状況下でも働いていたんで、いろいろあって今がある。前にしたから痛くなる。わかる。上を敬えとは言わない。自分の敵は自分だって。一郎も言ってた。多分知りません。今やっとここまで持ってこれたんだ。俺は下の者から慕われたい。俺は人気者になりたい。俺はチヤホヤされたい。例えばそう鶴瓶さんみたいに。俺は寂しいのかもしれない。一人部屋でこの曲を作ってる。もううんざりだ。もう終わりにしよう。あとはララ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 ラ Hey ララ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 ラLa la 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 da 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 da